ブルースウルトラどうもコサンジです。いつもご視聴ありがとうございます。本日はワンフォーオールの面影の動画となります。ジャンプ本誌までの内容も含むのでご注意ください。では早速いきましょう。なぜオールマイトの精神体は実体がないのか。ずっと僕はオールマイトにはやるべきことが残っているから、オールマイトが復活するからだと考えておりました。その復活方法はいろいろ考えられましたが、最近の話からオールマイトはもう復活しない、この可能性が高くなってきました。まず以前の歴代編集担当座談会で3代目編集担当頼富さんは、最初の映画2人のヒーローに対してもう原作では描けなくなったオールマイトとデクの共闘と言及しており、ああもうやっぱ描けないんだなと思いました。もう一つは運命がねじ曲がっている可能性の話。このヒロアカに時々登場する運命、おそらくこれはサーナイトアイが見た運命からねじ曲がり別の運命を歩いている可能性が高い。ここはちょっとややこしくなるため詳細は割愛しますが、以前の精神世界でオールマイトが涙を流した、これこそが運命がねじ曲がっていることの証明。オールマイトは神の事件で平和の象徴のまま死ぬ運命だった。でもデクがいたから生きている、運命がねじ曲がっている。つまりオールマイトが死ぬ運命は来ない、彼が復活する可能性が低いというのが現在僕コサンジの解釈です。しかしそうなるとオールマイトはなぜ精神世界でぼやけているのか。やるべきことが残っているから精神体がぼやけていると僕は考えていましたが、そうじゃないとなってくると僕の中でなんでなんだろうとなっておりました。最近これについてネット上で面白い考察を見つけたので、僕の考えも交えながら皆さんに共有していきます。結論からいくと、八木俊典という本名に対する自信喪失の表現がぼやけていることを意味しているんじゃないか。以前俊典の虚無感についてこちらの最新話の動画でお話ししました。神の事件で平和の象徴は終わった、オールマイトは死んだ、何もできない、生きると決めたのになんで生きているのか。平和の象徴になるための人生だったような、でもオールマイトは死んだ、平和の象徴は終わったから何もできない。でもそうじゃなかった。デクが語ったワン・フォー・オールの意味、ヤギ・トシノリがオールマイトとしてデクにワン・フォー・オールは助けるための力だと教えていたこと、これだけで十分だった。少し無責任かもしれないが、もう何もしなくていい、なぜならデクに託したから。弟子に恵まれた、デクがオールマイトの運命を変えた、こういう話を以前の最新話の動画でお話ししました。この話がオールマイトのぼやけている理由につながるんじゃないかという考察。この精神世界では個性因子に宿る自分の意志の強さが顕在化する条件だと考えられます。オールマイトは他の先代と異なり、ワン・フォー・オール全体の個性因子に精神を宿していたので、他の先代とは異なっているからぼやけているという説明はできますが、同じ無個性のデクが全くぼやけていない以上、オールマイトは無個性だからぼやけているわけではなく、何かしらの理由があってぼやけているんじゃねとなります。その理由が八木俊典の意志の弱さ、自信のなさなんじゃないか。今回はこういうお話となります。まず参考にしていきたいのが以前のこちらの関東から、このキャッチコピーは相反する少年2人、再び画面の向こうへ。表の意味はテレビアニメ5期夕方5時半から放送開始、対抗戦と僕のヴィランアカデミアを放送するために少年2人はテレビの画面の中に入るぞ、画面の向こうへ、そんな意味が読み取れますが、我らが堀越先生、当然この関東からにはとんでもない意味が内包されているでしょう。このカラーのおかしなところは、2人とも画面の中に入ろうとしていないこと、大量のテレビの上に座り笑顔の英雄と笑顔の魔王を抱えている。つまり画面の向こうへプルスルトラした答え、物語の答えの一つがこのカラーとなる可能性、画面の中に入らずテレビの上に座ることが答えになる可能性があります。この画面の向こう、画面とはどういうことなのか。大量のテレビ、昔のブラウン管テレビから今の液晶テレビ、デクが手に抱えるテレビに映る笑顔の梅干し、トムラが手を押し当てているのに全く壊れないテレビに映る笑顔のオールマイト、ホークスは世間、外とも戦わなければいけないという言葉を残していた。そう、この大量のテレビはマスコミ、世間の象徴、世間体、オールマイト、そしてオールフォーワンは共に神の事件までは伝説の存在。八木俊典はオールマイトという恐れ知らずの笑顔で人々を助ける最高のヒーローを演じていた。彼が笑う理由はヒーローの重圧、そして内に湧く恐怖から己を欺くため。デクが俊典の姿を初めて
て見た時の反応が全てを物語っています。嘘だ、こんなのオールマイトじゃない。そう、トシノリはオールマイトではない。他人から見てそう思うなら本人はそれ以上に感じているでしょう。トシノリにとってオールマイトは平和の象徴であり人ではない。人々が頭の中で思い描いている偶像的な存在、マスコミがテレビが思い描いた理想的なヒーロー像がオールマイトだから、トムラが1台のテレビに映るオールマイトを壊しても壊れない。なぜならオールマイトには実体がない、伝説だから。一面に広がるテレビを全て壊さないとオールマイトは壊れない。ここから考えうる面白い話は、デクのヒーロー名がオールマイトジュニアなんかではなく、爆豪に呼ばれたあだ名、うららかさんにも呼ばれている名前、自分の名前デクであること。つまりデクはデクであり、どんなヒーローになってもヒーローデクはデク本人だということを意味します。そしてそんなオールマイトと対をなすオールフォーワンが、普通の漫画読者が思い描くラスボスの域を超えていること、ただの魔王になりたい、これがどんな物語の最後に向かうのか全く想像もできない。話を戻すと、もちろんオールマイトがやってきたことは異形では片付けられない。栄光のヒーロー人生、これは賞賛に値すべきであり、当然国民栄誉賞を打診されていた。しかしオールマイトはこれを誇示した。第1巻の3話でかなり序盤の話ですが、国民栄誉賞を受けなかった理由はそんな器ではないという謙遜があるのかなと思っていました。しかし今回の話を踏まえると、ヤギトシノリはオールマイトに国民栄誉賞を打診されても、オールマイトは人ではなく、トシノリが求めた平和の象徴、マスコミが世間が求めた、人々が求めた理想のヒーロー像、国の柱だから国民栄誉賞を打診されるのはちょっと違うという意味が潜在的にあったのかもしれない。もしかしたらオールマイトとして日本を支えていたヤギトシノリが、あの骸骨の姿のヤギトシノリに国民栄誉賞をという話だったら、彼は国民栄誉賞を受けていたのではないかというのが今回の考察の根幹にあると考えています。しかしこれはしょうがないこと、力の所在を隠す、社会の混乱を招かない、平和の象徴がナチュラルボーンヒーローでなくてはならなかった、この考えからトシノリは人生を捨てた。彼の人生は平和の象徴、オールマイトの裏方に回った人生だから、トシノリは自分という存在に自信がなかった。彼は髪の事件まで骸骨の姿で人に会うことを避けようとしていた。体育祭でエンデバーに会う時もマッスルフォームだった。だから精神世界でヤギトシノリの精神体がぼやけていた。もう彼はデクに何もしてあげられないと思っていたが、そうではなかった。死んだと思っていた亡霊のはずのオールマイトがデクを導いていた。トシノリの人生に大きな意味があった、だから泣いていた。そしてリアルの世界で諦めないヒーローにトシノリは全てを話すことにした。これはマッスルフォームの平和の象徴のオールマイトではなく、骸骨のヤギトシノリが話すことに意味があると言えます。トシノリがワン・フォー・オールを語ることは、この骸骨の姿の人間が元ナンバーワンヒーローオールマイトだったことを強く示すことであり、トシノリという存在、偉大さを周りに知らしめることを意味します。おそらく物語が終わるまで彼は最近の精神世界の涙を皮切りに今までの人生の虚無感を埋め合わせていくんでしょう。最後はオールマイトではなくヤギトシノリとして笑いながら救われて終わるのか、もしくは悲しい最後が待っているのか、ここは堀越先生が最高の物語に導いてくれるでしょう。最後の最後に関東からに触れておくと、ヤギトシノリが歩んだ虚無の人生、オールマイトの平和の象徴ではない、テレビの中には入らない、全く別の答えをデクは出すかもしれない、これがテレビを抱えてテレビの上に座るということ。本日の動画は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければコメント欄にコメントをお願いいたします。またチャンネル登録と高評価もお願いいたします。それでは次の動画お会いしましょう。戦争がバイバイ。